11月3日に放送されたスノーマンの冠番組、それスノーマンにやらせてください。それスノ、TBS 系の航空会社、JAL の潜入ロケで、阿部亮平、29、とホスト界の帝王、ロランド、31、の共演が、視聴者から高評価を受けていた。同回の放送は、9人のオーラは半端ないけど、今後は1人でもオーラを出していきたいという思いから生まれた。メンバーそれぞれの趣味や特技を活かし、体当たりでチャレンジする個人企画、それにスノーマンにチャレンジさせてください。阿部とロランドの2人が、JAL の立ち入り禁止エリアに特別潜入することになった。大の飛行機好きだという阿部とロランドは、JAL、全面協力のもと、飛行機を押し出して運ぶ車トーバーレストーイングカーに同乗したり、飛行機の聖域と呼ばれるコックピットでパイロットの機内アナウンスに挑戦。さらに、一般の人が絶対に立ち入ることができない CA のレストルームにも潜入した。機内アナウンスでは挨拶するだけでなく乗客をほっこりさせる小話をアドリブで添えるという無茶ぶりが。ロランドは泣けるポジティブコメントを披露し、阿部は得意のクイズを披露。さらに、スタジオゲストの俳優の中村道也、36、にまで飛び火すると、うんちく混じりのボケアナウンスを披露し、メンバーに突っ込まれていた。視聴者の X、ツイッター上の反響は、スノファンではない人でも楽しめる内容だったと思う。さすがゴールデン。ロランドと阿部ちゃんの頭の回転の速さと知識でさらに楽しかった。地上波の回の中で一番良かったんじゃないか。てくらい面白かった。ロランドさんも中村道也さんも、もちろん阿部ちゃんも、など、称賛の声が多かった。スノファン以外を意識した番組作り、これまでの、それスノは、メンバーそれぞれをフィーチャーする傾向があり、ファンの方を向いた作りでした。今回は、阿部の、スノーマン一の頭脳派という個性を活かしつつ、空港の裏側という興味深い情報も盛り込んだ、ゴールデンのバラエティらしい作りでした。これなら一般視聴者の支持も広がるでしょう。テレビ誌ライター。ゴールデン帯のバラエティらしい番組になってきた。それスノ。スノーマンを令和のスマップに、それスノを令和の、スマップスマップ、スマスマ、フジテレビ系、にと夢見るファンは多いが、叶うだろうか。スマスマはメンバーの個性を活かしつつ、一般視聴者にも届く普遍性を持っていたのが特徴でした。現在の、それスノの方向性はそれに近づいているように見られますが、スノーマンの勢いを考えれば、スマスマも夢でないでしょう。全道、TBS も10月期の改編説明会で、それスノがグランプリ対、夜7から11時に進出してからの手応えについて問われると、8月11日に放送された、東京ディズニーリゾート潜入企画に言及。本当に大きな反響をいただきました。キラキラしたスノーマンさんにしかできない番組などとコメントしており、かなりの期待を寄せているようだ。ファンの期待通り、スノーマンが国民的アイドルに成長すれば、令和のスマップ、令和のスマスマとなる日は近いかもしれない。画像、スノーマン目黒ハス、輝きます。眩しいです。ローマとフェンディに見劣りしない、クールな眼差し、目黒はインスタに雑誌。HIGESNOBIETY の表紙写真を投稿。ローマとフェンディの組み合わせがファンをうっとりさせた。